こんばんは、メアトンです。では本日から新しいシナリオ、ウィンターホームの滅亡、こちらですね、を遊んでみましょう。どんなやつ？ウィンターホームの滅亡、長い冬を生き延びるために街を築きました。今は差し迫った破滅からそれを救い、そして自分たちの命を救うべく時間と戦わなければなりません。いや全然わからん。生き延びる系でも滅亡だよ。滅亡して終わるとかやだよ。早速やってみましょう。To whoever is out there, if anyone, know that we were here. We did our best. We, the survivors, doomed by our own mistakes, aware of the risks and the price to pay.We took our last chance. And we failed. いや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 、ちょっとイントロがもうすでに不穏なんだが。なんだ？ジェネレーターが故障しています。リーダーが数週間もの間、問題を放置した後、耐えきれない寒さと残酷な抑圧が彼への反旗を翻させました。彼が戦わずして、その地位を捨てることなく、町の半分が戦いによって燃え尽きました。その代わりにリーダーになれっつってんの、もしかしてこれ。ジェネレーターの応急処置を行い、新しいリーダーとしての、あなたの役目はウィンターホームを復興し、いや、ボロボロになる前からやらせて。復興し、人々に未来があることを解くことです。その後で、ジェネレーターの故障の原因を調査することができます。ちょっと？とんでもねえとこから始まったぞ。ジェネレーターが動かせないってこと？いや、ちょっと人めっちゃおる。つうか、燃え尽きとる。燃えとる燃えとる燃えとる。今までと雰囲気がまるで違うんだが。ちょこれ何すんの。町を復興する。人々は無計画で上のはびこる半分壊れた町で苦しんでいます。彼らの希望を回復させ、不満を抑えなければなりません。手始めに町が復興をしていることを示すために、焦げた瓦礫を除去してください。現在の危機に対処すれば、エンジニアがジェネレーターの点検を始めます。すごいことになってる。とんでもねえことになってる。意味がわからない。はい、何？瓦礫。瓦礫。ここには900石炭のその他各資源につき300、ん？何？瓦礫、こっちは瓦礫。びっくりした。瓦礫は火災によって倒壊した建物の残骸です。解体することはできず、新規の建設を妨害しています。いや、もうほんと余計なことばっかりしてくれるな。それらを除去することは時間のかかる作業ですが、鉄と木材が取れます。まあ、その解体はできんのね。瓦礫を除去するためには、そこに直接、またはその近くの収集所に、人々は配置。まあ、そこら辺、パイルとかと同じってことか。てか、こんなになるまで放置したリーダー、前任者、どうしてくれよ。何、どこ行ったの？やっぱ、その、追放されたのかな。人々を配置するには、瓦礫または収集所送り。はいはい、これは分かって、分かる分かる。じゃあ、まず、何？石炭いっぱいあるけど、ジェネレーターが故障してんでしょ？まず、現在の、最低30の瓦礫を取り除く。木の瓦礫。すぐなくなっちゃいそうだね。とりあえずさ、木を取ろう。で、まとまった、ちょっと一回キャンセルしてんな、これな。待って。どうせテントを置くんだったら、まとまったところを、壊していった方がいいよね。もうすげえ適当に取っちゃったけど。
え、人口めっちゃ多いんだけど。え、これじゃあ一気にやろうよ。まず解体してくれ。一気に人口多すぎでしょ。飯ないわ。子供ん、待って、子供がやれるってことは、これ法律勝手にある程度進められてるってこと？目的と適用。うわ、進められてる。マジ前任者余計なことしてくれてる。マジかこれ。ん、そういえばあれは建物は、建物、あ、研究も進んでるわ。すげえところからやらされてるんだけど。じゃあ法律やっといた方がいいね。法律はやっぱいつものじゃないの、あれじゃないの。あ、でも目的があるから秩序系がやれるわけだ。選べるんだ。そっかそっか。どっちもどっちでもいいんだけど、まあ、とりあえずあの延長シフトやっとこう。いつものやつ。いつものやつになってる。研究と延長ね。これはやります。で、子供がやれるんだね、あれを。あ、子供、働かせてます。子供。とりあえず全員で瓦礫除去ね、一旦。はい。でさ、その、あ、一応テントあんのか。あ、パブだ。調理場、あ、あるじゃん、調理場。じゃ、それやんなきゃダメだよ。さすがに雑にやりすぎたな。何も見ずに。っていうか、その、立てた記憶が残ってないからさ。これ何これ。あれこれ、詰め所のあれじゃないの？詰め所のあれだから、本当はこっち行ってんじゃないの？こっちのさ、自警団やった後に出る、その、詰め所の建物っぽいけどね。まあ、とりあえず、その、あれやんないと。いくつか残ってる家もあるんだね。あ、テントも一応残ってはいるわ。580人でしょ？その分のテントあるってこと？これ。あるんだ。肌寒いと、あ、宿泊小屋もあるわ。いや、ちょっと待って、ほんと待って。瓦礫系。子供はいいや、ちょっと。何人か戻して、で、まず、食料どこ？場所がわからん。これか。パブ入れるわ。あと何があんの？いや、何があんの？ほんと、わかんない。石炭採掘。動作不能。調理場、はい。飯あって。闘技場。あれは？スカウトとか行けんの？あ、行け。あ、違う。輸送行ってる。すげえ。これか？違う。どっかの、ビーコン立ってたよね。ビーコンどこだ？ビーコンこれか。ビーコン。木材が足んない。はい。あと何？ちょっとほんと。ほんと。ハブ。ハブある。寒さ、-30°。これで見た方がわかりやすいか。瓦礫は、色がもう水色にすらならないもんね。テント、製材所、あ、製材所あるじゃん。ハンター小屋も行ってもらわないとまずいんで、全員を入れたのは、ちょっとミスだったね。やりすぎたわ。さすがにやりすぎたわ。エンジニア、労働者、ハンター小屋行ってもらう。飯がね、580人もいるから、すぐなくなっちゃうよね、きっとね。子供。ハンター小屋。それは？宿泊小屋。石炭採掘は今んとこいいのかな？子供にやってもらおうか。テント。あと研究やんないと。立ってる？あ、立ってるね。エンジニア入れて。いや、なんですかね。収集早くしたいよね。加速収集。こう、取ってねえのか、前任者よ。これ重要だろうよ。木が今30。これはやる。時間が進み始めない。やること多すぎて。
これ何？救護所か。あー、ちょっと病院に結構いるな。はい、救護所、救護所。これも救、あー、エンジニアがいない。エンジニアどこに入れた俺。ちょっとほんと、ほんと、適当にやりすぎた、最初に。エンジニア、エンジニア、エンジニア。エンジニア。エンジニア、どこに入ってる？エンジニア、何人いるのそもそも。エンジニア60人いる。どっかに無理やりぶっ込んだわ。いたいたよ。エンジニア。エンジニア。で、救護所ね。救護所。ワークショップにも入れた。あと、救護所はいくつ立ってるんだ？あ、なんかここで選択するとハイライトされるんだっけ？立てようとする画面で、あ、ほんと、ハイライトするね。3つ。あれ？それも？こっちに1個。救護所が、合計4つあった。それなんか、これ何？収集所、あ、入ってもらおう。子供。エンジニアじゃない方がいいか。それは？石炭採掘いいかな？製鉄所は入った方がいいね。ただ動くのかな？これ今。それ、ワーカーが行ってほしいな。ワーカー、ワーカー、ワーカー。ワーカー。あ、アイコンでわかんのか。あ、これでわかんの？なるほどね。わかってきた。ちょっと分かってきた。ワーカー行ってもらう。それが鉄の瓦礫。はい。それはハンターが行ってもらう。5人。あとワーカーが10人欲しい。なしのハンター小屋。あとは手つけてないやつ。手つけてないやつ。それはハブか。ハブはいいよね。それは収集所、はい、入ってもらう。5人、あと5人、あと5人。労働者？入ってもらう。これで一旦、手空いてるやついなくなったかな？動かすべきものはこれで多分大丈夫っぽいんで。あ？死体遺棄所？お墓建てなかったのか？なんてこった。ん？それ。なんで1って出てんだ？よし、じゃあこれで、やっと、時間が動き出します。不満がめっちゃ増えた。仕事、仕事、死ぬまで仕事。で、石炭は持ってきてくれてるんだけど、いや、何すんのこれ。とりあえず、木を貯めてって感じよね。で、今夜だから何もしねえか。解体には行ってんのかな。で、25あるからこれを取り尽くすと解体か。つうか、この辺は入ってないよ、中に。やっぱ近場から取るべきなんだけど、なんか、かなり下手なことやっちゃったよ。で、あと何？希望を 50% まで上げる。不満を 25% まで下げる。恐ろしいことになってる。いきなりマイナス40度が来るんですけど、地獄すぎませんか？スカウトに行ってもらいたいので、木材は貯めるとして、その後宿泊小屋に変えていかないと一旦ダメになりそう。ジェネレーターが直るのが、え、オンにしていいのこれ。あ、なるじゃん。ん？いや、ちょっと待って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 。さすがに、その、今、範囲が3になってたから、消費がやばかった。じゃあ、これ石炭取んなきゃまずいじゃん。待って待って待って、ちょ、石炭、石炭。鉄の瓦礫や。ハンター、あ、空っぽだ。ハンター小屋。鉄の瓦礫取れて一旦いいでしょ？石炭採掘あったよね。どれだ？石炭採掘。これか。あ、で、収集所必要か。あるわ、収集所。
で朝が来て、仕事が開始されます。で木材溜まったんで、あれ行こう。どこだっけ、これなんだ。あ、前哨基地も立ってんだ。あ、そこそこそこ。ビーコン、ビーコン。使うと、どっから行こう。ドレッドノート。石の船。気象観測所。雪の断壁。断崖？じゃあ石の船から行こう。これをクリック。はい。行ってらっしゃい。病欠？まあ病人今いっぱいいるもんね。資源に余裕があるようだったら救護所を建てた方がいいかもね。一回一気に直すために。木材が足んねえわ。全然足んねえわ。今何取ってるんだ？鉄、まあ鉄ままねえか。でも木材優先なのよ。どっちかっつうと。鉄を取ってるやつがいっぱいいたら、それを一回やめて、鉄やめて、鉄だね、鉄、鉄やめて木材にします。わかりにくいが、エンジニアやるしかねえ、やるしかねえ。やっぱ内周からやっていかないとやっぱ無駄だよねこれ。いやー、かなりミスってるな。あ、しかもこれ、ハブの電源入れてるから、相当、炭鉱ってあった？ちょ、炭鉱、炭鉱。収集所と石炭パイル。いやー、これ。蒸気ハブ動いてるところはテントあるとこだもんね。ここは、24時間じゃなくていいんだ。こっちでいいんだ。石炭採掘、はい。これも、このハブは、こっちでいい。これは？鉄の瓦礫。これいらんくね？これ切るわ、一旦。やってんだっけ？取ってないよね？取ってるか。いやー、ちょっと、わかんない。わかんないけど、これがハンター越えか。ハンター越えあったけんだな。無駄な石炭マジで減らしていかないと。テント、製材、まあここは必要か。これ24時間か。テントがここにあるってことは。これやばいじゃん。ここ、蒸気ハブ置かないと。はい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 。なんか落とした。落とした。落としたよ。待機中？ん？石炭のこれかな。ここにハブ置かないと、やばい。まず第一に。それはわかる。これも？これもか。そんな端っこまでテント立ておって。ん？ハブのパンアップって取ったの？取れてないか、わかった。じゃあ2個置かなきゃ多分ダメだ、ここ。ここと、ちょっと待って、わからんけど。だね、この辺にも2つ置く必要が。あとどこだ。テントがあるところにハブ。これか。石炭足ります？倉庫は置いとこう。倉庫に、はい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 。加速収集できました。いろいろ取れてはいるんだな。効率アップ。スカウト増、あ、スカウト増員やりてえな。資源。製材所。ハンター装備。戦術は、人が減るだけだよね。じゃなくて、あ、この装備か。装備取って、あれが。増えてんのか、量が増えてんのか。音質もあるな。音質断熱。スカウトだな。あ、なんだなんだな。そこ何？石炭採掘。
ぼー、子供が機械に押しつぶされました。事故がありました。児童労働者が機械に閉じ込められひどい怪我を負いました。子供を救うチャンスが欲しければ施設全体を停止しなければなりません。もう8時間、いいよ、石炭でしょ、多分ギリ足りるはずなんで助けてくれ、頼む。もう児童労働やめよう。で、なんだっけ、食料は作っている、倉庫建てる場所どこよ。調理場いいね、1個でよかったね。倉庫を建てる場所、倉庫。製鉄所がそこになるのか。3つ。すごい人数で取ってるから、なんか一気に資源たまる気がすんだよね。で、しかもさ、そのあれ近くない？前哨基地だから結構頻繁に持ってきてくれるんじゃない？で、また石炭の消費が増えるんで、とりあえず石炭を保存しておくようにしないと多分えれえことになる。あ、糧食もいっぱいになったわ。で、内周から取ってこう。わからん。どれが瓦礫なのかイメージわからん。これ瓦礫か。子供が取ってる。頑張れ。宿泊小屋。調理場。一等地に調理場。これやめよ。夜になっちゃった。調理場こっちにもあったから。闘技場もある。いやー、適当に配置しよって。アリーナ、瓦礫を30取り除く。全部取って完了か、これ。あ、なんだな、もうよく来るな。何ですか、低温の住居群。はい。一部の人々が住宅内の気温が低いことを懸念しています。2日以内に10の寒い住居を温め始め、そして2日間維持する。すべての住居無理よ。2日間暖かい状態。はい、これで。頼むよ。寒いとこどれ？テント。だから、はみ出ちゃってるところは、宿泊具合に上げていけばいいんだ。どれだっけ？これね。とか、そういうのをやっていく。まあまあしょうがないか。マイナス40が来るまでに一旦現時点で黄色になってないとやばそうだよね。多いな。あとはどこだ。調理場ここにあるから、こっちにして、これ壊そう。一等地さ、これ、何も入ってないのよ。テントが一個もないって、そういうもん。俺の今までのプレイがそもそもおかしかったってこと？ジェネレーター周りって絶対テントじゃんって俺思ってたんだけど。なんだい？子供のやつだな、それ。ああ、よかった。児童労働者が救出されました。もう子供をやめよう。全員、その、瓦礫を、解体だけやってもらうか。ひどい怪我を負っていますが、機械から子供を生きたまま救い出すことができました。この子は完全に回復することを願いましょう。いやー、元気になってくれ。ほっとしたわ。今20人ね。瓦礫、はい。あ、子供、まあいいや、子供、その製材、さっきのやつ、子供やめよ。だから、これか。子供がやってんだもん、これ。それはダメだよ。そういう、機械作業は子供にやらせない。で、今5人しか入ってないから、それはまずい。5人しか入ってないのはまずいので、
10人で、瓦礫撤去を子供にやってもらう。はい、なんか今落としたな。あ、法律か。で、みんな大好き延長シフト取るべし。不満が伸びた。で、あれは倉庫、これか。まだできないのか。ずっとね、待ってんのよ、石炭持って。あれが良くないので。で、スペースできたらあれだな、人数いっぱいいるからあれ建てよう。ワークショップ建てよう。ワークショップどこだ。反対語やったっけ。あと倉庫もっと増やした方がいいな、これ。ちょ、倉庫。うわー、足んね。鉄がない。はい。スカウトが石の船。これはウェイポイントですね。目立つ石の船。はい。探索して、錆びた配線。鉄が取れるかな。新しいランドマーク。我々の調査では価値のあるものは発見していませんが、ここからより見込みのあるいくつかのロケーションに到達できるかもしれません。一個しかない。じゃあそこ行ってもらおう。行ってらっしゃい。できた。まず石炭。で、今行ったね。ここの前職地のやつが。で、糧食。いや、どうしようか。鉄がないのか。一気にやりすぎるとそうなるか。製鉄所あるのか。置いてなかったよね。あ、壊れてんだ。これ、なくさないとまずいか。そういうところ。製鉄所が2個あって1個ある。1個動いてる。ので、鉄の瓦礫、こっちじゃねえな。その、製鉄所を壊してくれ。あと、石炭もそうか。炭鉱を置くところ。あ、資源ないからわかんない。多分この、これだよね。なんか乗っかってる？これ炭鉱か。壊れた炭鉱が乗っかっちゃってるから、それも。だね、これ壊せんとダメだ。鉄の瓦礫。ので、人が入ってる。これか。ちょ。あ、収集所か。それを、こっちをまず壊す。いいかな。病人がね、ガンガン増えてるんで、救護所建てますか。それじゃ木材ね。マイナス40。終わってない？かなり終わってない？温度の低いテントどこ？これか。もうないよ、宿泊小屋用のあれが。いや、終わってない、マジで、これ。うん、ちょっと待って。寒いになっちゃう。うんごーほほほほ。えぐすぎんか、これ。ちょっと待って。空いてるところに、じゃあまずテント置こうよ。いや、そこがなんで宿泊小屋なのよ。二人つか、その20人だけあったかいところにずっといるっていう。製材、あれ、これはテントあるから、ここもテント置いていいわけだ。これの方がまだマシだ。2名。いやー、治療不足。既得が9名もいるよ。治療済みが20人。あ、そっか、救護所って5人しか入れないのか。救護所も建てなきゃまずいわ。
地獄すぎんか。あと2台少なくとも立てて既得者減らさないと終わってる。立つ？救護所立つわ。いやーちょっとやばくねえ？ちゃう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 。いや今後もモリモリ死者出そうなんだけど、マイナス40がかなり長い間続くので、あったかいところに早くもっとテント置かないと多分やばそう。置けない。あったかいとこ、あったかくて空いてるところ、いやもうほほほ凍えてる。やばくない？あ、だからこれ作業もうやっちゃダメじゃん。うおーマジかよ。マジかよ。どうすんだ？いきなりなんかえげつないことになってる。一回温度上がるまであったかいところでなんかコソコソしてるしかない。あとはその建てられそうなとこに収集所建てるしかない。うわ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 、ひでえことになってる。優先してなくしたいのがやっぱり製鉄所のこういうとこだよね。だそこの真ん中あたりに置けるかな、収集所。リソース破壊？木か。いや急ぎだからいいよ。収集所には人が入れるはずなんで。ちょっと早くない？ちょっと待って、ちょっと待って。人々があなたに反旗を翻すことを話し合っています。希望を失って街の未来が見えず、それについてあなたを非難して、いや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 、その、前任者がここ、こんな状態になるまでに放置したの君たちでしょ？あと2日間ね、頑張る。これはひどい。救護所、救護所。俺さっき建てたよね、救護所、どっかに。救護所。あ、これ救護所だったんだ。それか、入ってるわ。救護所、あれ俺立てなかったっけ、救護所。なんかもう記憶飛んでるんだけど、あまりにもえぐくて。いや死者出そう。夜来ちゃったじゃん。これは死者を出さずにってできるのかな。どうなんでしょうね。はい、えぐいよー。それもダメで、どうするべきだったんだろう。もうなんか住人がいません。道が、うん、これさ、これ地獄じゃん。ただの既得者か。
だこれはだからちょっと行って遅れたね。枯渇、はい。え、テント、どっかにさ墓地あったよね。墓地、墓地を、墓地じゃ、うわ、ダババババンバンバン、もうもうもう治療不足。島と俺既得者を放置したことないから、こんなにモリモリ行ってしまうとは思わなかったよ。瓦礫の中の声、人々が瓦礫の中から子供の声を聞きました。子供はウィンターホームの半分が燃える中、恐ろしい破滅の夜を生き延びました。炎と戦いの中、たくさんの命が失われました。この子供も死なせるわけにはいきません。どうすんのよ、ずっとくすぶってたの。あ、これだから取り除けってことね、これを。収集、収集。その変な道、何変な道。いやー、やるしかねえじゃん。じゃあこれ無理やりにでも、病気になると思うけど。で、救護所か。これで一旦いなくなる。あと一人、もう一個だから立てたいね、救護所。道がないのか、それ。置けない。そこ大丈夫？それは収集所。テントあるとこか。じゃあ救護所もう一個。最後の、危篤患者が。